レ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。風の強い日が続くわね。吹き飛ばされそうになったぜ。あれを思い出すわよね。動きの激しいのは苦手なんだぜ。ルーミアなのなぁ。飛ばされたのなぁ。ルーミアの声が聞こえたけど、あら飛ばされちゃった。フランの声が聞こえたけど、飛ばされたから、関係ないか。ヨウムのエコー声が聞こえましたね。でも、飛ばされたみんな戻れ。視聴者の皆さんは、飛ばされませんように。